どうもゆたです。久々の整備動画、普通のまあ動画なんですけど、ちょっとまあね、いつもと景色が違うと思うんですけど、今日は友達ん家で、夏休みなんで、前に言ってたハブベアリング交換をしていきます。はい、で品番をちょっと教えますね、皆さんに。リアの方がこの STI の強化です。でこれ多分もう在庫限りだと思うんすよね。わかんないけど、なんかないって聞く人もいるし、あるっていう人もいるんですけど、一応これです。でこれがフロントで、これ VC00001 とかあるんですけど、002が一番新しい、まあ、グリスだとか、まあ、いろいろ対策されてるやつが今002が一番新しいです。で、あとロングハブボルトはこれジュランさんのやつ、はい、まあ、一応知り合いも結構使ってるんでこれにしました。はい、でナットは今回レイズの貫通レーシングナット、まあ、ロングのやつです。であとこれ、ハブボルト打ち替えのやつ、入れる時のやつね。はい、これはまあ1000円2000円ぐらいかで買えます。ここがまあベアリングにくるくるなっててね。はい、であとこれアクスルナット、ハブのナットですね。 32mm のあのでかいところの品番こちらで、でこれがあのハブ本体を固定してるネジ、こっちがフロント、でこっちがリア用です。はい、とりあえずベアリングをちょっと打ち替えてみます。まずじゃあここのアクスルナットマイナスで起こしていきます。ちっちゃいマイナスってあるかな。ブレーキ踏んでないと回っちゃうね。はい。うわ、なめりそう。
お、回ったっぽいね。お、回った。さすが、このパイプは。オッケー、ありがとう。このパイプで延長してね。よし。危ねえ、なめりそうだった。全然出てこねえな。やっぱ裏か。ローターが。あ、ローターか。ない。あ、でも今取れたな。あ、おーしゃ。あ、めちゃくちゃこれ食ってんじゃん。ネジ山できてる。うん、そう、それもめちゃくちゃ食ってる。そのブラシャの横にある4箇所です。なんとボルトを緩めたら、あら、こんなにこんなに簡単に取れていいんですか。皆さんここ大変な思いしてますよね。汗だくだけど。もう取れちゃったよ。ここでね、何時間も食う人やっぱいるんで。びっくりだわ。よし、4本取れました。さて、これはあとあれか、ドラシャから。おー、取れた。え、超余裕じゃん。びっくりトリスって感じで。わお、すごいわ。なんかでも意外とスルスル動く。回ってる。うん、そんなにダメージないかも。ちょっとそっち。こっちで食べる。新しいのと比べて。あ、でも結構重いわ。あ、重いわ。重いけどでも。あんまよく言うゴリゴリ感はないかな。どう、やってみて。ちょっと整備士なんで。意外とスルスル動かない。あ、動く。あ、でも重たい。重いよね。重い、全然重い。重い。重さは結構ある。なんかゴリゴリ感があるってよく聞くんだよね。あ、ゴリゴリ感ね、はそんなにない気がする。結構重いけど。あ、全然違うわ。するする。うん。こうやって。うん。まあ予防整備というかね。うん。うん、そういう意味で。ロングハブボルト。これなんだっけ、車速センサー、 ABS センサーか。センサーはまあ取った方がまあ無難ちゃ無難ですよね。取っとこうかな。一応センサー取ったんですけど、こういうのも一応こういう機械にお掃除とかするといいかもしれないですね。で、一応ここの当たる座面というか当たり面を軽くちょっと錆を取ります。
切り目んとこもブラシ当てて、でこっちも今ちょっと軽く錆取ってやったので、うん、これでじゃあちょっとつけていきますか。でこのフロントのタブベアリング止めるボルト自体がなんか品番がもしかしたら変わってるっぽくて、もともとこっちの長いの長い方入ってたんですけど短くなってます。でただね、結構出てたんですよ、この黒いところが、あの本体から出っ張ってていらないところだったんで、もう長さがちょうど良くなったのかなっていう、はい、そんな感じです。でここのタブックベンチ、まずネジがこれさっきもっと出てたんですけど、新しい品番は多分これ出てないっすね。こんな感じで、で上と下ももう向きは必ずもう一つしかないので間違えることはないです、このハブベアリング自体ね。65らしいので、均等にちょっと締めていくか。なんと友達の奥さんが豪華すぎる朝ごはんを用意してくれました。いただきます。220円、すげえな、見たことねえこれ。ここじゃ閉める。あ、乗っちゃってください。でもある程度閉まってないのか、まだ。あ、でも、まあ、手締めはした。踏んで、お、なった。じゃ、グッと踏んで、よし、入った。はい、よし、かしめを締めてきます。やりすぎ？一応こんな感じです。ちょっとやりにくいんで、こうハンドルを切ってやってます。この音聞こえますかね。右前の方がなんかちょっとね、ゴリゴリ感とちょっと音が鳴ってますね。やっぱ新品は何も落とせず、ぬめぬめ。よし、フロントが今ある程度終わったんで、次リアっすね。
初めてかも、外した。よいしょ。バックプレートとサイドシューはそのままでもいけると思うんで、取る人はいるんですけど、ちょっとそのままできればやっちゃおうかなと。これもうちょっとロングだ。はい、今4つボルト外れたんで、うわー、リアの方が、あ、もう取れてんだよ。リアも取れてる。よーし、楽ちん、最高。楽ちんポコ太郎だよ、これ。よし、取れた。あとはここか、ドラシャの。ここが取れねえのかな。これちょっと工具使わないとダメっすね。ブレーキシューをね、取んないと外れないっぽいのでしょうがない、外します。ただブレーキシューの外し方とか全くわからないんで、一回もやったことないんで、調べたこともないし、調べたこともないので、とりあえず適当に取っていきます。とりあえずちょっと外していきます。折れた。いや、外れた。こうか。こうか。おう、なるほど。あ、これも効いてんだよね。こいつは。これはどうなの？こいつを押しながらその真ん中のやつを縦にすると出てるから、押しながらってね、こいつを押さなきゃいけないんで、あ、なんか違うプライヤーで、あ、
おお。初めての脱着。ああ、ここか。はまっちゃ、これちょっとこいつはまってるだけだから、これグッと引っ張って上にずらすだけ。今ちょっとこれで硬くて抜こうと思ったら、ここのナット締めただけでもう抜けちゃいました、ドラシャ抜けたね、一瞬だったねこれやるまでもなく、多分ハンマーとかでほんと軽くポンポンってやるぐらいで抜けるレベルだったね、今取れる瞬間が取り損ねた、うん、あ、抜けてる抜けてる、あ、抜けてるいや、一瞬だな、これマジで。じゃあ本当に超いや、困ったな、これサイドが一体な、あ、取れた、ああよし、あ、ゴロゴロ感すごい、マジ、うん、汗やばあ、なんかなくなってきた、ゴロゴロか。さっきも取った瞬間すごかったんだよね、ゴロゴロして、なんかこれに落ちてきた、あ、さっきの裏のやつか、あ、 それ入れといてからパックされてない。で、リアも一応取り付けのボルトは新品にしたんするんですけど、リアのボルト変更はなんかなさそうです、大きさとか。よし、じゃあリアはこちらの STI の強化で、これ大きさここ一緒なんで、これは多分純不動でつくっぽいっす。で、一応ここリアだけちょっと外れにくかったんで、スレコンをねちょっと友達に塗ってもらいました、今。1本とりあえず入ったんで4本後つけてきます。よし、で一応本締め、なんか多分65ニュートンらしいんで、それで締めてます。違ったらやばいけど。で、あとシューを戻す。お、入った。ではちょっとあらかじめ一発ちょっと叩いてみます。抜けてくね、抜けてくね、 OK OK。 これぐらいの叩く程度だったらね大丈夫だけどね、ガンガンぐらいやるレベルだと、あんまハンマーは多分ここダメになっちゃうんで、おすすめしません今左後ろ取れました。聞こえます？ゴリゴリザラザラって言ってますね。結構回す感触もやっぱちょっと重い。なんか中もなんかちょっとこう左右の遊びがあるというか、ガタがあるというか、
はい、そんな感じ。よし、踏んで。はい。OK。OK。よし、OK。ありがとうございます。190? 190。かっけーな。よし。踏んでー。もっと踏んで。はい、今はね一通り終わって、まあ、トルクも締め終わってフロントが220でリアが190だから195らしいんで、はい、でロングハブバルトもこんな感じです。でね先っちょだけちょっとこう出ちゃうかなと思ったんですけど出なかったっす。こんな感じで一応 L48 のロングなんですけど、うん、出てないですね。はい、ナットもねこれ、あーこれすごい入れやすい、尖ってんの、先が尖ってんの結構いいっすね、結構いいわ。回転チェック異音はありませんね。それはもちろんないだろうね。はい、はい、今回摘出したハブベアリングたちです。はい、でナット屋のナットも今回は卒業してレイズに変えて、で今ちょっと試走してきたんですけど特に問題なくちゃんと走れたんでこれで終わりかなと思います。でねパワーステポンプがねダメになっちゃった、この前高圧ホースは変えたんすけど、久々に乗ってちょっと点検したら下回りまでちょっと垂れてて、でよく見るとこの辺にじんでるんすよ。これより上ってもうここのホースかポンプ本体しかないんで、あとはこの辺のブローバイのホースの隙間ぐらいからしかオイル類って出ないのと思うので多分ポンプなんすよね。まあウィンウィンになってたんでもう寿命かな、まあ、シールとかっぽいのでちょっとポンプね7万ぐらいするんで高いんすけど、またねちょっと煙とか出て燃えちゃうんでこれ変えるまでちょっと乗れないかなしばらくはい、そんな感じです。これでじゃあハブベアリング交換終わりたいと思います。はい